はい、はい、パラパラの拍手ありがとうございます。はい、皆さんこんばんは。こんばんは。生アットマーク広島アクティブリングの時間がやってまいりました。ここはですね、中国山地のど真ん中、庄原市東城町、ライフアート奥田より、第190回目の生アットマーク広島アクティブリングをお送りします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。いやいや、そんなに言えた90回。もうね、4年ですね。はい、すごいですね。だから今年の8月の初めで200回になると思うんですけど、何をしますか？4年。いや、ちょっとなんかまた盛り上がろうかなと。はい、はい、行きましょうよ。はい。どこへ？ジャイブでも。ジャイブ。で、実際には奈良パパのところで200だと思うんですけれども、たくさん入らないので、震え点がね。いやいやいや、おかげさまで200回になる。ありがとうございます。毎週毎週ありがとうございます。ねえ。ねえ。その月を200回記念の月にしたらどうなる？あ、そうですね。8月いっぱいで、ね、うん、そうそう、毎週200回記念。あ、それはいいんですね。特別記念番組みたいな感じで。じゃあ、8月は特別記念番組月間ということで。200回で盛り上がろうと。200回で盛り上がろう。誰が盛り上げるの？え？いやいや、みんな盛り上げてくれる。ちょっとびっとね。そう。いやね、やっぱおかげさまで。素晴らしい。なんか奥田先生もすっかりと芸術家の息を極めつつ。でもね、4年前ね、俺はもう俺のことを当てにしないでくれみたいな感じで。まあその気持ちはちょこちょこあるけどね。でもすっかり雰囲気も変わりね。え、ねえ、年取った。いや年とともに若いじゃないですか。見かけだけはこそんじゃけどな。だんだん無理がいきよるね。いやいや、まだまだです。まだまだ大丈夫です、ね、え、ありがとうございます。まあ、今月から大々的に友川くんがサポートを、そうなんです。愛さんに変わりまして、まあ、代わりには全くならないんですけど。お願いしますよ。いや、こちらから期待してます。期待してます。いやイケメンくんなので、プレッシャーかけよう。頑張って。余計喋らなくなるし。いや、もうじゃあ若いイケメンね、と、はい、ちょっとこう渋いイケメンに囲まれて、久々の久々だよね。何年ぶり？何年ぶり？いや、何年ぶりもそんなぶりぶりですか？1年弱じゃないですか？1年弱ぶりですか ね。前回誰と出ましたっけ？いや、それぞれ覚えてない。お蕎麦の時とか。お蕎麦？まあ、1年ぐらいですかね、じゃあね、やっぱりね。ですね。すいません。もう酒造りに邁進なさっていたことでしょ。真面目にやってません。仕事が、さっきも話したよね、仕事が好きなんかなと思ったら仕事嫌いですよ。仕事大嫌い。私ね、美味しいお酒をね、ついなんか勝手に思い込んで、美味しいお酒を作るためにもう本当に夫婦でね、不精不随で、うん、必死で毎日やってらっしゃるのかなと思ったら仕事嫌いです。二人とも嫌いです。二人とも嫌いです。でもあんなね、蔵の中でね、一生懸命やってたらしんどいですよ。もう夫婦で言い合いしながら、ああこうじゃ、私なんか怒られ役で。社長が嫌いじゃいんならわからんことはない。何それ。でも似たもの夫婦って言うじゃないですか。いや、でもなんか働き者に見えますよね、でも。そうですか。うん、見える。なんか、うん、いつもこうね、こまごまと働いてるイメージが。うん、そういうイメージあるよね。うん、いや、あまりに相手が働かないから。あ、そうか。仕方ないんですよ。ね、もう誰が働くってことは。食っていけないですよ。そうは言うても美味しいお酒ができてるわけなのでね。そうなんですよね。だから楽しいですね。だから今日もね、ここへ持ってきてもらったんだけど。そう
もうあの絞りたてはもうシーズン終わりましたんで、今回は夏に向けて吟醸の生酒と、これはね、あの一年中人気のいい絞りたての本醸造の原酒なんですけど、はい、なんか夏に向けてっていうのはやっぱちょっと爽やかって、そうですね、はい、こちらは吟醸の生の方は生酒ですから、 やはりあのフレッシュ感もまだありますし、さらっとした感じで喉越しのいいお酒。なるほどね。でこちらの絞りたての原酒は度数が19度8分あります。結構ありますね、はい、だから夏にはあの氷を入れたりクラッシュした氷を入れて飲んでいただくと美味しいかな。ロックで、はい、ロックで、で香りが欲しい方はレモンスライスしたのを乗せたり入れたりしてもらって飲んでいただくと、なんか美味しそうですね。なんか美味しいですよ。いやこれね、酒の飲めない僕が言うのもなんだけど、うん、美味しそうに見えるよね。見えるじゃん。見える。いやね、あの見てくれじゃっけ。見てくれ。何なんそれ。中身も美味しいでしょ。いや、うちに来ていただければもう無料試飲していただいてますので。ものにしっかり飲み比べてもらって、あの北村醸造所のお酒って、あの私も先生と一緒であんまり飲まないんですけど、この間あの純米酒を買って帰ったんですよね、はい、そしたら私日本酒だったら結構飲めるのが分かって、うん、であの純米酒を飲んだらすごいなんか美味しいっていうか、スッと入るっていうか、はい、あれは特にね、無農薬米、藤本さんのところの合鴨農法米を 100% 使ってますので、キレもいいしね、はい、でもすっきりと清潔感があって美味しかったんですよ。で、今日もって思ったらもう売り切れてるんですね、はい、もうシーズンではございますから。ちょっとお願い事があるんだけど、はい、これのノンアルコールない？ノンアルコール意味わかんない。これ度数があるから人気があるんです。意味わかんない。そうそうそう、意味わからない。いや、昨日も社長言った、それは不可能で。不可能。ノンアルコールの日本酒って。どうなるそれ。でも分かりませんよ。今ね、ノンアルコールビールが出てるぐらい。カクテルのノンアルコール、カクテルの。ジュースですか、それ。まあ、ジュースよね。いやでも日本酒だけはちょっとノンアルコールは無理でしょ。焼酎と日本酒は絶対無理でしょ。でしょうね。だってアルコールが出るから日本酒は。そうそう。ビールなんかはね、ノンアルコールって言っても、まあ、どういう方法か知らないけど、まあ、泡があったら、それとちょっとね、あのペーストがあったら、苦味があったらだけど、こればっかりは無理っしょ。水になってしまいます。そうです。本当に料理酒とか、チキンとなってしまいそう。まあ、冗談ですよ。遅い。遅い。いや、でもそれ、なんか氷で飲めるっていうのはちょっといいですね。うん、そうですね。だから、この頃日本酒は割と、だから普通酒でも氷を入れたり、やはりライムを絞ったり、いろんなことをされて飲んでらっしゃるみたいですね。割ったら美味しいでしょうね。はい、あの度数も下がりますから喉越しはさらにいいですよね。だから最近の若い人は度数の高いもんじゃなくて割と低アルコール飲まれるんで、そういう感覚で飲んでいただければまだ飲めるんじゃないでしょうか。久美さんなんかはやっぱり一升瓶で、はい、あ、そうですね。ちょっと小さいかなって思って。わかる、よくわかる。一生瓶で。いや、なんかちょっとね、あのそのライムを絞ったりとか氷とか言われたらなんか美味しそうな感じが。そうですよ、ね、うん、ちょっと日本酒が身近な感じに、うん、っていうか、おしゃれですね。ね、でもたつき君は飲むの？僕も好きですね。強くはないんですけど、結構好きでちょびちょび。あの好きじゃなくてもいいからちょっと飲んでいただければいいかなって、うん、はい、日本酒業界は思ってると思います。日本酒ってあれだよね、一回ちょっと飲んでみると分かりますよね。そうなんですよ、美味しいなっていうのはね。でね、あのいろんな種類のお酒がありますから、うん、やっぱりそれに美味しいのに当たればいいですけど、そうでないのに当たった時はもうこれが日本酒だって思ってしまうんで、それがちょっと残念ですよね。でなかなか今ね飲む機会がない。あ、うん、確かにね、はい、でわざわざ飲んでね、ちょっとずつ飲み比べってことは絶対しないですから。ですからまあうちなんかをもうあのオールシーズン
無料試飲がしておりますので、どれくらい飲んでも大丈夫なんですか？そんなにたくさん飲む人いない。真帆ちゃんなんかものすごい飲んでる。いや、いや無料でやったら飲むからいやそれがね、そういう人もいるかなと思ったんですけど、いらっしゃらないんですよ、意外に。はい、だから最初にね、私は2種類は飲んでください。でないと違いがわからないんで、2種類飲みますか ?3 種類しますかって言うと、やっぱりちょっとずつで飲まれて、でそれで満足されるんですよ。だから最初から、そうなんですよ。最初から美味しいお酒出せ、これのいっぱい飲ませっていう人はいらっしゃらないですね。でこちらからやっぱり提案してあげると、おうほうほうっていう形で。皆さん納得されますよね。それでも味の違いが分かりますからね。そうなんですよ。あ、本当だっていうふうに、はい、分かっていただければ皆さんもそれほど飲もうという気にはならない。分かったことが嬉しいなみたいな感じですか。あ、なるほどね。やっぱ作ってる側ですね、やっぱり。いや、そうですか。まあでもそうよね。なんか日本酒っておちょこでね、ちょっとこう上品に飲むから様になるけど、あれなんかコップで煽っとったらちょっとどうよって、なんかこうで、その若い人たちでも飲む機会がないのはあれでしょう。お料理もなんかこう昔みたいにね、ちょっとこうしっとりとしたお料理とかあんまりないじゃないですか、結構こうバーッと。そうですね、うん、でも今のお酒はね、意外にどんな種類の、はい、料理でも合うと私は思いますよ。極端な話、フルーティーなお酒に果物でも合うと思うんで、うん、はい、意外に美味しいですよ。今ヨーロッパでなんか日本酒が、そうですよね。あのワイングラスで、ヨーロッパの人らが香りと、大きい声で喋る。香りと味を、でソムリエも。日本酒ソムリエが、そうなんだ、ちょっと嬉しい、今流行ってるんで、そう、少しずつね、だけそれこそ洋食でも多分すごい合うと思います。いや、それは合うと思う、合うと思いますよ。もうなんかワインじゃらしいね、日本酒、そう、日本酒もね、割とフルーティーな感覚の日本酒が増えてますから、今のその一生瓶いうイメージじゃなくて、結構そういうスマートフォンみたいな感じの多いじゃないですか。飲み切りサイズみたいな。ですよね。で、あとフルーティーであったりね、うん、あと口が良かったりという、そういうのが流行ってますもんね、今の人が。そのフルーティーなっていうのは、やっぱりこう、醸造の仕方が違うんですか？まあ、ありますし、酵母。ああ、はい。酵母って何種類もあるんですか？いろいろあります。そうなの、はい、知らんかった。一回蔵に行ってみたらどうだ。いや、喧嘩しなきゃいけなくなるかもしれない。酵母って何種類もあって、その酵母によって味が変わるんですか？変わるのもあるし、お米で変わったり、あと削り方、削る量によっても違ってきますし、もちろんお水でも、はい、お水でも違いますね。だいたい広島って西条ってよく言われるでしょ、で前聞いたけど、ここ香水ですよね。香水です。普通一般的にはお酒って、日本酒って軟水とかよく言われるじゃないですか、はい、東条の香水でも美味しいでしょ。美味しいですね。やっぱり土地と風土に合ってるんでしょうね。その軟水が合うっていうのは何か理由があるんですか、一般的に言われるの。どうなんでしょうかね。軟水は柔らかい感じ、甘い感じですよね、どちらかといえば東広島の方は。なるほどね、まあ、私は北村醸造所しか知らないけど、すっきりしてますよね。そうですね、ね、割とすっきり、社長がすっきりタイプが好きなんで、どうしても作り手に あったものになるんじゃないでしょうか。まあ、自分の好きなものがね。そうですね、どうしてもこの辺りで絞れっていうところはやっぱり社長の判断ですから。まあ、社長は当時も兼やってます、当時もやってるんですか、はい、それでこの辺りで絞ろうかっていう感じ。あ、なるほどね。で、やっぱり自分の好みの、はい、
味のところでになったり、まあそうでない時もありますけどね、なかなかそれが難しいところですよね。だから毎年同じものができるかって言ったら絶対できないんですよ。ああ無理ですもん、はい、生きてますもん、ね、生きてるんですよ。だからその時の温度だったり、いろんな米の柔らかさだったり硬さだったり、いろんなもので毎年違うものができますね。だからワインと一緒だと思っていただければ、ね、極端な話ですね。今年のワインは美味しいよ、何年ものは美味しいよみたいな、まああのワインみたいに何十年ものっていうのはそんなにないですけど日本酒みたいな、ですけど要するに今年の出来は良かったからだから3年ぐらいは持たせようって持ってる人もいらっしゃるみたいで、マニアの人は寝かしておくんです。寝かしておくんです、日本酒は寝かすことできるんですか。寝かす、要するに一度ぐらいの温度のこう冷蔵で、はい、保管しとく。味変わるんですか。変わりますよ。美味しくなるんですか。美味しくなります。じゃあまるっきりワインと同じですね。ワインセラーって、はい、そう。ええこと聞いた。寝かせられるんだ。なんか日本酒ってすぐ飲んでしまうといけんようなイメージが。そうですね。だから それも好き好きがありますよ。皆さんが皆さん腰が好き、あの美味しいって言われるかって言ったらそうではないと思うんで。うん、へえ。なんかワインみたい。そうですね。だから外国で人気があるっていうか、あの日本酒として認められるのは。あの純米酒だけなんですよ。要するに米と米麹だけで作ったお酒だけは日本酒、あのジャパニーズ酒として認められる。だからこれは度数高いんですけど、あの本醸造 の日本酒なんですよ。は醸造アルコールが入ってます、はいはいはい、で醸造アルコールが入ってるものは海外ではあまりに人気がないんではなくてお酒として認めない。あ、要するにもう材料だけで、はい、あの天然の材料だけで、ワインと同じです。そうですね。シンプルじゃな、はい、だから外国へお土産として持っていかれるんでしたら純米酒です。純米大吟醸とか純米吟醸とか普通純米です、ね、はあ。猫の手ちゃんがノンアルコール日本酒健康に良さそうですね。わざと言うからやっぱり、まあ、そうでもちゃんと笑いって書いてあるから分かって書いてある。でもやっぱりなんかその純米酒っていうかそのね、ここ質問が来てますよ。ブンブンさん、これあれいつも書いてくださる方なんですけど、純な味になる軟水が純な味になる、あの日本酒の米と食用米の違いは、食用米と日本酒用の米って違うんですか。はい、違うんですよ。あ、違うんですか。はい、どう違うんですか。いや、そこまで聞かれると私もあの研究不足なんで勉強不足なんですけど、あの日本酒用の公的米っていうのは稲もこんなに背高いんですよ。あ、だからなかなかできにくいっていうのもあるらしいんですけど、じゃあその酒造公的米っていうのはそれ専用のお米があるんです。あ、そうなんですか、はい、知らなかったんですか。知らんかった。私、僕ら知ってます。だから山田錦、山田錦っていう名前は知ってます。あれはもうあのお酒を作る専用のお米なんです。じゃあ山田錦が食用として出ることはないの。ないです。聞いたことないですよ。食べてもあんま聞いたことない、ね、食べても美味しくないです。確かにコシヒカリのお酒って聞いたことない。そうだな、秋田小町のお酒とか、ね、いやあっても良さそうな思うたけど、でもね、作ってるところもありますよ。あるんですか。はい、販売で。だからあの藤本さんのところはあの地形の関係で、中性新鮮分という販売にもなるお米なんですけど、それしか登場ではできないんで、それを、はい、それはよく酒米として 100% ではないですけど、まあ、かけ米っていう言い方をするんですけど、かけ米として使ったりとかいうのはありました、今までで。ああ、はい、知らんかった。私でもあんまり有名ではないでしょう、やっぱり。そうです ね、うん、はい。あ、山田錦っていうのはよくお酒を
その例えばね、お使い物しようかなと思ってこう見てたりするときによく出てる山田錦で作ったお酒とか書いてあるから一番高いあのお米です。あ、一番高級な。あ、なるほど、はい、じゃあそれに適したのがあるんですね。食用に適したものとお酒に適したものがね、はいはい、初めて知りました。失礼しました。へ、一時期そのドラマとかもあったんですよ。なんとかの酒っていうドラマとかいろいろ。夏子の酒。夏子の酒。はいはいはい。ああ、私きっと熱心に見てなかった。あの実際はもっと厳しいんでしょうけど、うん、ある程度その米の作り方が分かるやり方をしてたから、はい、うん、それを僕が好きで見てたんで。あのね、このブンブン、ブンブン JP さんはね、TPP で食用米がダメなら、アルコール用のお米を作って田畑が守れないかと考えているんですって。おー、素晴らしい。なるほど。あ、確かに。まあね、食用米だったらどっからでもいろんなのが来るけど、酒米は日本でしかね、うん、作れないでしょうから。確かに。目の付けどころが。山田錦が高いのは、産地がこう適した場所が限られる系とか、それもあると思うんですよね。それとやっぱりあの酒米は誰もが作れない。やっぱりある程度組合とかなんかあるみたいで、種と一緒ですから。ああ、なるほど、はい、海外へ行けないじゃないですか、彼なんかは。うんうん、もちろん向こうからも来れないしみたいな、そういうのでなんか組合があるみたいで、皆さんがみんな作れるってわけではない。あ、でもそれは必要なことではありますよね、きっと。だってちゃんとこう種を守らなきゃいけないものは守らなきゃいけないからね。はあ、なるほどね、はい、いろいろあるみたいです。アイデアとしてはその、うんうん、いいよね、アイデアとしては面白いね、うんうん、考え方としてはね、うん、でも実際問題、その本当に美味しいものを食べようと思えば、あれと一緒だと思うんですよ。安い、まあ、お米がよそから来たとしても、まあ、私の偏見かもしれないけど、なんかやっぱり私の口には日本のお米の方が合うかなって思うから、うん、なんか美味しいものってそこに合ったものじゃないですか。だからそれをよそへ持ってきて食べたからといってなんか美味しくなかったりするのと同じで、やっぱりその土地に合うから美味しいっていうのはあるかなって思うんだけど、だからなんか何でもかんでもね、安く持ってくればいいかって言ったらそうでもない気がするんだけどね。うん、と思いますよね。ね、日本にはいっぱいね、うん、美味しいものがあるんで、うん。だって海外の方が日本の美味しいものを結構高評価じゃないですかね。不思議な感じがする。日本で作ったものは。よそへ出て、日本人はよそから買って食べる、もうなんか変なんですよ。それは変ですね。変だと思うよね。なんかだって日本食もそうでしょ。海外で日本食はブームだけど、うん、日本自体では日本食はブームじゃないけど。そう、ね、そう。不思議なんだよね。ね、だから何でもそうだけどこう。身近にあるものは良さが発見しにくいかな。まあ、東大元暮らしですよね。だってソムリエだってそうでしょ。さっきたつき君言ったけど、ワインのソムリエって日本にいっぱいおるけど、あ、外では日本酒のソムリエが今おる時代でね。本当じゃ。日本では聞いたことないもんね。日本で日本酒のソムリエ聞いたことがない。うんうん、なんかね、書き込んでくださいましたよ。アルコール用、燃料用代用ガソリンやその他で醸造とは限らないんです。あ、そうな。それと、若者の米離れは進んでいるようですよ。え、若者って米食べんの？いや、若者でなくても米離れしてるでしょ。結構お年を召した方も朝はパン食とか。は結構いらっしゃいます。あ、そうなの。パン食派です。おっと私もパン食派です。嘘。すいません。ご飯です。
ご飯です。はい、ご飯やお味噌汁です。はい、え、パン食派なの？めんどくさいかな。そうです、だけパンになってしまう。あー、なるほど。そう、あら、意外に東大元暮らし。若者に限らず、まあ、まあ食べんよりエカロじゃない。あー、まあね、食べん人おるもん、コーヒー一杯で終わりとかさ。そうそう、うん、あ、まあそれよりかはね、なんか炭水化物入れた方がいいわよね。いや、でもね、私ね、あれですよ、去年だったかすごい衝撃的だったのは、マクドナルドがあるじゃないですか、朝マックっていうのがあるでしょ、はいはい、私あれをするのは若い子たちだと思ってたんですよ。で、私はあんまりマック派じゃないし、めった食べないから、うん、ところが朝マックへ行ったら若者よりもお年寄りの方の方が多いって聞いて、うん、朝マックはお年寄りの方が結構多いんだ。でそれはなぜかっていうと、まあ、手軽に食べられるし、まあ、安い、自分で作るよりも、うん、あそれだったらすき家とか吉野家の朝定食の方がええんじゃないか、もうちょっと多分だから量の問題。あ、まあ200円ですもんね、うん、朝マックが。でも吉野家もすき家もそんなもんで、あ、そん、うん、200円なんで、200円ぐらいであるんですか、ね、お朝は。200円、卵かけご飯とか、そっちの方がいいな。いいじゃろう。あ、でも お年を召した人は量が多すぎるのはちょっとどうなんだな。丼ぶりを朝から食べるっていうのが、丼ぶり、丼ぶりじゃない、ちゃんとしたご飯なんですよ。え、普通の茶碗のご飯に、ご飯に普通の卵がついて、で お味噌汁ついて、え、そういうのがあるんですよ。そうなん、うん、200円で。うそ。それでも朝マックへ行ってしまう。なぜ？なぜ？好きや行きますけどね。うそ、そうなん？そうなんすよ。そのくらいご飯離れが。だでしょうね。根深いというか。うん、でもその、私まずそれを聞いて思うのは、その200円のからくりがわからん。そうやな。だってどう考えても200円のからくりがね。うん、確かに。だって絶対からくりがあるわけでしょ。わからんな。あ、今ね、まあ、ブンブンさんがね、うん、あれですよ、トウモロコシじゃダメ、今ほらあるじゃないですか、エコ燃料みたいな、はいはい、トウモロコシじゃダメなんですよ、稲作が重要なんです、田畑の保全のためです。確かに、確かに、水田として使うことで、トウモロコシで田畑はちょっと守れんかもしれない、ね、そうですよね、うん、深夜向けなんだ、マックそれ。まあ、ちょっとまた食の方で、うん、この前お土産もらったじゃないですか、だしの素、だしの素じゃない、だし汁、だし汁、はい、あれね、めんどくさい思いだったけど、何でも使えるね。あれですよ、ほら、自販機で買える出汁汁が広島に、まあ、呉発祥で、猫の手ちゃんが、もともとは分からんので呉だと思うんだけど、ね、それでその呉 の, ちあの会社がね、会社というか小さい、小さかったよ、なんかこの間テレビ見たら、でそこで作って出したらすごいバカ売れしてしまって、で自販機で買えるんですよ、その出汁がね、650円だったっけ。で、アゴだし、まあ何種類かあるんだけど、そのペットボトルの中に、焼いたアゴが入ってるんですよ、トビウオがね。いや、びっくりした、入れるわ。わからんのじゃん。それで、それをペットボトルで、それで自販機で買えて、それで、クレーももちろん本家本元あれなんだけど、広島市内でも確か 2カ所ぐらいで買えるんですよ。で、猫の手ちゃんが先生にね、お土産って言って、それで、うん、くれたんです。で、私ももらったんだけど、もう煮物からだし汁から、うんうん、いろんなもの使うからすぐなくなる。それ大きい声で言ったら、ね、猫のちっちゃん今見てるから、ありがとうございます。今度出たら買って帰ろう。そうそう、もう今ちょっと時期遅いけど、はわさび、うん、あれをね、たまたま時期遅いのにたまたまあったんですよ、スーパーに。それを、まあ、失敗してもいいかなと思って買ってやったんですよ。そしたらむちゃくちゃ美味しかった。 あったんだ、それにちょうどね、うん、その出汁を使って、出汁がね、で、ね、まあ、
ね、あの湯がかんのよね、あれはね。ね、熱湯ほどかけて、で、あと刺激与えられる。そしたらもうその段階でもう鼻にツンツンくる。おいしそうだね。めちゃくちゃおいしいよね。酒を飲まんわしが言うのもなんだけど、つまみなら最高なんだろうな。おいしい。説得力ね。じゃあ、ね、猫の手ちゃんが見ていたら、ぜひよろしくお願いします。っていうかね、URL っていうか、あれを、また、7273だから、ご住職さんだと思うんですけど、ノンアルコール純米酒テイスト飲料しずくのゼロっていう、あ、ゼロのしずくっていうのがありました。へえ。ほんまですか。どんな味がするんだろう。日本酒の香りがついてるんでしょうね、きっと、うん、ノンアルコール純米酒テイスト飲料。テイスト飲料。微妙な言い回し。ゼロのしずくって書いてある。しゃる。それから猫の手ちゃん、だし何本ですか。いや、今度はお土産じゃなくて、ちゃんと私、料金を払いますから、はい、お願いします。料金を徴収して帰りますね、この手ちゃん、うん、おすすめですわ、これは、うん、まあでも、ノンアルコール純米酒テイスト飲料があったわ。知らんかった。びっくりするわ。知らんことだらけ。まあでもね、せっかく飲むんだったら酔いたいよね。それはまあそうだ。へー、面白い。ありました、確かに。でもね、アルコール 0% でテイスト飲料だけど、こういうことできるんかな。原材料は米と米麹だけよ。発酵させない、うんうん、できると思いますよ。え、だから発酵させないでってこと。こうしないとお酒にならないし。うん、添加物不使用って書いてある。分からん。要するに麹とおかゆさんで作る甘酒があるじゃない。甘酒、あれか。ああいうタイプじゃないでしょうか。なるほどね。あれアルコールないもんね、甘酒。そうそうそう。うん、甘酒得意です。いやでもね、米と米麹、うん、もうバッチしよう。要するにでしょう、おかゆと、ね、うん、麹。あ、昔なんか、うん、その余った おかゆみたいにしてなんか作る甘酒は、ちっちゃい時になんかおばあちゃんが作るよ。だからこんな亀で、うん、その亀でね、あの味を覚えてたらいいね。ね、うん、あの、もう出来上がったのスーパーで売ってるでしょ。うん、あんなと違うから。あ、全然違う、うん、全然違うから。うん、え、もうたつき君なんか知らんの。そうですね、知らない世代かもしれない。うん、それは知らない。なんか甘酒って言ったら、酒粕で作るって思うかもしれないね。あの、こんなちっちゃいガラスの瓶のあれしか知らない。ね、ちょっとこうおかゆさんみたいなのでね、うん、なんかそう、独特の香りがあって、ね、本格的な甘酒指導するけど、ぜひ。そうそう、たつきも本物志向なんで、ぜひ、うん、はい、お酒の麹使ったらすっごく甘くなったでしょ。一回あげたじゃないですか。甘いな、うん、すっごい甘くなった。あ、そうなんですか。へー、私でももうちっちゃい時に飲んだだけだから味忘れそうだ。忘れた。でもなんとなく覚えてる。だから大人になって、酒粕で作ったのは甘酒って出された時に違う、うん、全然違います。アルコールが出てるのと出てないと。あれはね、甘酒を薄めて、うん、水で溶いてちょっと薄めて、うん、シャーベット状にするわけよ、うん、これまたいけるよね、うん、甘酒シャーベット。あ、そうか、うん、甘酒でその飲んだ時点でちょうどいいのはシャーベットにしたらしつこくなるから、かなり薄めんという。あ、そうなるほどね、うん、なるほど。今ね、ブンブン JP さんがね、茎わさびのお茶漬けの素が美味しいですねっていうと、あ、はい、まあ、ゼロのしずくのあれも貼ってくださったんですけど、
米粒入りのお酒ですね。そのあれはね、甘酒、うん、米粒入ってましたもんね、うん、はいはい、そうです。いやいや懐かしい。まあ今でも作る人いないよね。でも塩麹でできますかね。甘酒はでも自販機で売ってるでしょ。うん、塩麹も、うん、塩麹で甘酒できる。でも塩麹じゃできないですね。ねえ、塩麹は塩が入ってるんでしょ。私あのね、塩麹がよう分かってないいや今ものすごくブームなんじゃけど、そうなんブームなんじゃけど、ブームなんじゃけど、塩麹のね、今はでも塩麹じゃなくて甘酒だとか言ってるんですよ。ほんま、だから私あの塩麹のまたからくりがよう分からない。塩麹って何、うん、使ってる人めちゃくちゃ使ってるよ、あれは塩麹を。もうなんか塩麹がいいとか言って、うん、何でもかんでも塩麹を使うブームじゃないですか、うん、そうそう今ね。だけど、私あの塩麹のあれがよくわからない。塩麹って思ったもん。ね、塩麹までしなくても。耳にするな、しょっちゅう耳にするんだけど。すごい酒粕で十分じゃないかって感じだけど。福山の米酒粕が美味しいです。あ、そうそう、ちょっと甘くて、甘い感じ。米酒ってなんかあの飴もありますよね。米酒、あ、米酒か、うんうん、飴もありますよね。うん、あるね。うーん、塩麹って自分で作れるんですね。そうです。え、麹に塩入れたらいいんじゃない、うん、そうです、そうです。要は要です、3対1みたいな感じで。あ、書いてますね。あ、なんであんなにブームなんだろう。あのテレビで してますね、うん、あのテレビでやったんだね、花丸マーケットで。あもうね、多分失礼な言い方かもしれないけど、みんなよく分かってなくて使うんだ流れてる流れてる、あ、ごめんわっつい忘れとったなんかあの奥田先生っていうのあれすごい気楽な感じで、ごめんなさい。いや、皆さんちゃんと分かってお疲れだと思いますあの、あれ要するに麹が人気があったんでしょ。発酵食品、発酵食品だからね、はい、あ、それにあの塩がだから、まあ、調味料としてっていう。そうですね。今猫の手ちゃんがそのだし道楽っていうんだけど、そのだしね、うん、あの二反田醤油っていうところが作っとってんやけど、あの江田島市の大垣町らしい。江田島じゃなくて書いてあったよ、うん、本本本本ね。それから塩麹とはまた調べてくれてる猫の手ちゃん塩麹とは麹と塩、水を混ぜて発酵熟成させた日本の伝統的な調味料だそうです。伝統的な調味料、うん、知らんかった。ウィキペディアでしょ。ああ、ウィキペディア撮ってます。うーん、でも知らんかった。なるほど。2011年の後半から流行ってるみたいですね。うーん、なるほど。いやいやいや、発酵食品が流行ったのって流行ったのかもしれないね。そうでしょうね。ごめんなさい、私なんか変なこと言いますけど、皆さんちゃんとご存知なんですね、うん、はい、でもその私はそのお酒もあれなんですけど、いつもそのブリの粕漬けが、はい、嬉しい漬物が今日切ってきてないんで、うん、でも仕事嫌いな割にはいろいろ作りますよねそうですね、ねだってお酒作るだけでも大変なのに、そのウリのそうだからどちらかといえばお酒作りは冬じゃないですか。冬場が忙しいんで、で夏は少しはやっぱりね、うん、あのあまり売れない時期なんで、うんうん、その時期になんかできないかなと思って考えたのがこの漬物なんですよ。あ、やっぱり結局働きますそうですかねウリと、ただキュウリもありますね。キュウリもあります、はい、3種類ぐらいなかったですか。いや、2種類だけです。あ、はい、見えるように。あ、美味しいです。美味しいです。ウリも従業員の畑で作ったものを朝採りしてすぐ、はい、半分に切って中の種を取って、それに一船分お塩を入れて、で
塩漬けにして、うん、これ 150g、うん、よりちょっとだいたい多めに入ってますけど、うんうん、それいくらですか。賞味期限25年11月15日まで。はい、半年。他のも一緒なんですか。はい、全部一緒です。はい、全部一緒です。え、それおいくらでしたっけ。はい、1枚400円です。うん、いや本当に美味しい。私いっぱい買って帰りますけど、いつもなんかすぐなくなる。はい、変な甘みがないんで、皆さん気に入っていただいて、うん、あの道場の方はね、結構あの前な方が多くて、漬物なんかも結構される方が多くて、うん、あの酒粕もすごく夏場にかけてよ出すんですけど、よく売れるんですよ。うん、だからまあ農家さんも多いこともあって、うん、ウリも作ってたり、キュウリも作ってそれをつけたりしてらっしゃる方が多いんですけど、やっぱり高齢になってくると漬物はあの大変だと、作るのが面倒だと、あの石も重いしいろんなことで面倒だからっていうんで、作らなくなりつつあるみたいで、その方に代わってあの懐かしい漬物をつけてあげたいなっていう思いがきっかけなんですよ。ですから昔田舎のおばあちゃんやお母さんが作ってた漬物っていう感覚で考えていただければ。だから、まあ、田舎の方はこう近所のなんかこういう、集会で寄りがあったりしたら、すごい必ず お茶菓子も出るけどお漬物出るから、あ、そう、その漬物めちゃくちゃ美味しいよね。うん、お茶漬けに漬物だよね。あまりよりにまだ若いから若いから漬物あの食べないで、そういう若い子もおるよ今。ああ、結構やっぱり、いやいや漬物ダメです。うん、特にこういう田舎の漬物は、うん、で風呂漬けがなんかまあイメージが匂いがする、ね、匂いが、うん、もう浅漬けぐらいなら食べるかも。匂いがダメな、匂いが結構ダメな、うん、結構おるよ、あんな人。あ、そうな、うん、匂いの時点でも食わず嫌いというか、うん、なんという、あの僕は古漬けをよく炊いたのを、あ、じゃない、ダメなんそれ。美味しいのに、なんでそれ、それをよく食べるって言う、食べない、なんでそれ、やっぱり匂うみたいそうそう、炊いてる時からすごい匂い、でもなんか匂いはするけど、でも食べるとそれほどそれほど匂わないよ、あれ、うん、食べるとそうでもない、食わず嫌いかな。てかね、食べると奥田先生って意外にね、東条生まれであれなのに、うん、なんか東条馴染んでないよね。そうそう、確かに知らんことが多いね、東条ね。え、そうだったんですか。うん、だって、別社部だったっけ、どこだったっけ、桜もやっとこの間行ったみたいな。いやいや、それはちょっとチャックしてて。この間初めて。あら。私はブームになる前。申し訳ありません。どこですか言われ尋ねられてもさ。まずいそれは。でも行きましたよ。うん、麓まで。むしろそれよりそこへ行くまでの道中の景色の方が良かったね。あ、うん、のどかな風景の方が。山桜がね、チラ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 、うん、何本か、行くまでに咲いてるし、別尺桜はもう写真でいろんな角度から夜景の景色からね、いっぱい見とるじゃないですか、うんうん、実際見てもね、ああ、うん、なるほどな、言うてそれで終わり。うわぁ、すっごい、たまにとんでもないって言いません。たまにじゃないよね、しょっちゅうよね。まあ、皆さん実際に行ってみてください。とつき君なんかはね、ふるさとをすごく愛しとるわけだから。愛してる、しょっちゅう行っとるよな。毎年欠かさずというのは冗談ですけど。まあ、僕は、あ、お父さん、あら、おっと、お父さんが、こんばんは。こんばんは。はい、今放送中です。はい、入って、虫が入る、虫が、虫が入る、虫が入る、ここら辺で虫ですか。いやいやそこへ、つったっとくる、つったっとくる。ご主人、音だね。なんかその、社長の手が怪しい。
いです。いつも一緒ですから。あ、そうなんですか。たまたま。ちょっと今なんか誰が来たか教えてあげてください。はい。私の主人が。私この間竹山饅頭買って帰りたかったのに売り切れてました。早く売っといてください。すいません。竹山饅頭の社長さんも来られてます。もう私ね、なかなかあのあれなんですよ、その竹山饅頭さんが営業してる間に着かないから先生に頼んで買っといてくださいって言ったら売り切れた。、うん、まあその時点ですでに遅かった。遅かった、うん。大変、私の不徳のいたしております。ご迷惑をおかけしております。今度早めに予約します。うん、早めに言うといてください。ね、今ちょっとお酒の話をしてた。あ、そうですか。あ、そうですか。いや、あれですよ、お仕事が嫌いっていう話を。もう一度。でも、お仕事が嫌いな割には、美味しいお酒とか美味しい漬物をね、つけられてるので。嫌いじゃないですか。いえいえ、美味しいお酒を作られる方なんで。まあ、嫌いになるほどやってらっしゃるっていうことですよね。あ、そうか。うまいね。うまいみたいな。いやいや、でももうやっとお酒作りのね、ピークが過ぎて。だって朝、夜7時ぐらいにはもう寝落ちゃったでしょ。そう、7時過ぎですかね。ね、今での主人はもう8時に寝てましたけど。その癖がずっとついてます。じゃあもう大丈夫ですか、今起きてね。もう大変です。もう半分寝てます。あれね、年を開いましたら早く眠たくなるんです。思っとも。朝ね、朝4時頃目が覚めるよね。三時前後。ねえ。一遍ねえ。三時。ええ。早く寝すぎるから。解説いたします。三時頃に催すんです。催すのは決していわゆる直立不動なんじゃないんです。トイレ行かなきゃいけない。あるんですけど、やっぱりお酒のね、飲みのことをやりだしたとき、夜中に起きんといけようになったんですよ。その時からもう1時間ごとに起きる癖がついて、あ、もう僕は真面目なもんで、それが今でもついとるんです。なんか奥様の言われることとちょっと違う。心にもないこと。顔に書いてないですか。実は嘘ですとか。本当に目は覚めました。あれだけは覚めました。他のことはもうね、もうゴルフで遅れていったことは数度ありますけど、お酒飲むんだけないでしょ。もう目覚めますよこれ。あ。大体1時間おきに目覚めました。本当に。そして温度測りに行って、あ、いいな。まだ温度かな。まだ温度かな。思ったら本当上がりすぎちゃった。大失敗して。力で見られます。おかしい。真面目な方じゃないですか。え？真面目でしょ。まあ、でも実際に作られたお酒が美味しいので。やっぱりね、それが証拠かなと。ありがとうございます。フォローしていただいたような気がする。今温度のことをおっしゃいましたけど、言葉は足りないので私が足りないので、お願いします。よろしく。ですね、発酵と申しますけど、発酵と言いますけど、難しいことにはなしに、簡単に言いましたら物を腐らすことなんです。あ、で都合よく腐ったら発酵と言います。で都合悪く腐ったら腐敗と言います。でなかなか微生物のなす技なんで言うことを聞かないんですよ。で例えば今25度あって、次に26度あって28度あって段階的に上がっていけば問題ないんですが、時として25度あって28度まで上がって26度に下がることなんです。あ、こういう場合は腰を折ると言いまして、あんまり柄の良くない酒ができることで、大体お通しの方は嫌がるんです。
嫌がるんですけど、だから余計気になるんです。で、今失敗されたいとおっしゃいますけど、大体段階を踏んで温度が上がるなんてね、まず間違いなく難しいです。偉そうなことを言いますけど、当時が偉そうなことを言って、わしはちゃんと言ってもやる言いますけど、絶対100戦して100勝負はまずないです。でもね、世の中考えてみてください。背の高い方もいるし、背の低い方もいる、みんなキム・ジョンイルみたいに一定の標準じゃないわけですから、高いがあって低いがあって、高いがあって低いって、これで当たり前なんです。でもそれを100点満点じゃなしに80点から60点の間、時として50点があるかもしれませんけど、僕まとめていくな、そうまとめていくのがプロなんです。あ、でもやっぱりそのまとめていくための苦労いうのは、やっぱり1時間ごとに目が覚めるのは分からんことはないと思います。ありがとうございます。いや、なんか分かっておるでしょ、初めて目を合わせてあれだ、さ私なんか今さっき竹山まんじゅうさんって言いましたよね、はい、お酒さんじゃないですよね。いや、酒造りもしたんですよ。発酵食品なんですよ、うん、そうそう、あ、そうか、酒まんじゅうだから、うん、またちょっと解説してきますけど、例えばベーキングパウダーとか重曹とか、そういうの合成系の膨張剤、いわゆるスポンジ状の生地を起こされるようなものがないときに、どうやって柔らかいものを作るかいうことが先人のやっぱりで願望だったんです。エジプトの、ね、ミイラの時代に化石が出てきます。パンの化石が、これは再現しましたら、あっちから敵が来たら、パンを投げたら当たったら即死ぐらい、すごい硬いもの本当にすごい。でそれをどうやって柔らかいものを食べたいかいうことで、いろいろ祖先全体ずっと考えてもらえて出てきたのが、結局魚ねいう方法。魚ねえのは結局ね、お酒を作ることから始まってきております。その一つの方法を利用してスポンジ状の柔らかいものを作ることを先人がやってこられたんです。でも一番最初の五人がおそらく確証はないんですけど、どこの世界でもアルコール飲料があります。一番最初の時、日本の場合は縄文ではないと思います。弥生の時代に、お米は非常に精米されてませんでした。これを炊いても絶対柔らかくなりません。うん、じゃあその時どういうことをするか言ったら、弥生式の時で、古式をこさえて、まず間違いなくお米は蒸し取られました。あ、で、ある時夏の暑い時期に、ズボラな誰だもしませんけど、北村の奥さんのような方が。いい人ですね。そう、古式で蒸されたお米を、ね、食べた後、家族が食べた後、ご飯がいっぱい作っとるの、ついとるの、まあ明日洗えばいいやって、なんで分かる、洗いの中に茶碗とか作っとられました、どっぷりなんか作っとられました。まあ古式なんか食べたらちょっと説明するのは難しいんですけど、いわゆる蒸し器ですね。でそうしたら漬けておりました。ただそこの周りいっぱいご飯がついとったものが茶碗と漬けとったところから、あったかいですから、偶然の産物でポコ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 泡が出て、面白い香りがしとったんです、うん、酸っぱいとか臭いとかいうのじゃなしに、ほのかな、うん、ポコポコをね、くすぐるような、くすぐるような、知りません、そんなで、それにこれは面白い香りをするから、ちょっともう一遍ご飯入れてみてやるってやられて、出てきたのがやっぱりお酒じゃないかもです。どぶろくの始まりです。あ、むちゃくちゃ、むちゃくちゃよう分かった。なるほど。すごい。酒より詳しいマニオさんです。お酒やまんじゅうが美味しいわけだ。で、こうやってお酒を飲めることが一徳のことなんですよ。うん、弥勒の美酒という言葉はご存知ですか？弥勒と美酒、別々には知ってますけど。弥勒さんがお認めになっとるお酒を飲める。いうことは一徳なことなんですよ。わかるでしょ。よく教えてあげてくださいや。私の奥さんじゃないですよ。いやいや、でもすごい今、ものすごい面白かった。まあ、飛び入りの講義ありがとうございますわ。っていうか、そういうことってどうか出張講義とかなくないですか？2人で、いつもやってますよ。いやいや、飛び入りでも私はシャイで、人前で喋ることはすごい得意じゃないんですよ。
勇気を振り起こして、もう徳を串だから今しゃべろうかって。いや、それあ、でもお酒を飲んだらいいんじゃないですか。ありがとう、ありがとう。でもお酒を飲んどったら大丈夫なんじゃないですか。うん、あのあ、もっとね、あの飲まれない時は硬いじゃん、思いもすぎてちょっとその、そのコンビでやったらいいんじゃない、ウケるでそれ。あのお二人ね、あの講義っていうか出張講座されたらいい。で今日私は静かにあえてよりツッコミで、そうそうそう、ツッコミと、ボケとツッコミでやっぱり、その人はもう知ってらっしゃるから、あの境以上に知ってます、面白いで、これ面白い、これなんかイベント使えそう、イベント使えそう、イベント使うんか、いや、いや、やるんか、北村さんでね、私なんか今そっちの方に興味が、すんげえ行くでろうよ、はい、ぜひぜひ、絶対知っとる、まだハーンって言ってもよ、まだハーンって言ったら、あんた栄で生涯とか叱られるんですよ。いや、そのコンビが素敵。広島県はいろいろ研究機関を持っています、県としての。で、食品工業技術センターいうところでやっぱりね、お酒を作っとるし、軟水仕込みの、広島の甘口のお酒ですけど、うちは辛口じゃ嘘だって、よー辛口じゃないじゃろ、お前から辛口、僕が辛口、あ、そうですか、はい、そこで、今国税庁の醸造試験場も一応吸収したんですよ、広島の醸造、あ、ごめんなさい、食品工業技術センターの方で、はい、でそこで1年間私は研修生として、はあ、朝も早うから麹を揉んで、で、すごいんですよ、あのかけ米が、私が1升2升しかご飯炊いてきた人間が、経験しかない人間が500キロ蒸してくれとか1トン蒸してくれとか半端じゃないお米を表されて蒸さされるんですよ。え、1トンですか。1トン蒸した時なんか中に、釜の中に入ってスコップで作って出すんですよ。今はこっちやってます。そうですね。で、そこの中に蒸されたら色白になるそうです。で、私も色白になる。ちょっと行きたいかもしれない。ちょっと私も行こう。そういうとこでいろいろやっぱり実習させていただいて、お酒作りとは何か、発酵とは何かいうことが分かります。だけど間違いなく発酵とは腐らすことです。いかに自分の都合よく腐らすかいうことです。でも最終的にはやっぱり都合よく腐る、都合よく腐らない、これは神の領域です。人との人知の領域じゃないので、あとはその結果を甘んじて受けるように精進するしかございません。いや、ちょっと私このお二人のマネージメントしたい。ちょっとあのこれを聞かれた方で、あのぜひ出張講座を受けたいという人は私に連絡してください。やめられた方がいい。竹谷さん、マネージメントしたら絶対狂いますよ。何年いたから、え、何ヶ月いたから、竹谷さん、竹谷さん、竹谷さん、そこで 何ヶ月いたら、え、1年、私1年、1年、すごい、いまだに言っとってた、私3日いや、でも、あの北村さんあるじゃないですか、生まれた時からずっとね、酒屋さんだから、まあ、ちょっと分かっとったもんで、あのもういいでしょうと思ってたんですけど、やっぱり先生方があんたやるんならちょっといっぺんは行ってみときやということで、あの行きました。3日行きました。味覚食品技術センターで、ね、あ、はい、毎晩飲んで飲んで飲んで泊まり込みで、それで後のことはもうほんと助かってますあの検尺ってあるでしょ、どれぐらいの量があるかの、はいの尺をそう指してるんですけど、ベテランですで、脳名言うんですけど、大体どれぐらいの糖分が残ってるか、それによって発酵の度合い、じゃけ、酵母が繁殖するたびにやっぱり糖質を食べてるんです詳しく言ったらグルコースの段階にならんとダメなんですけど、それを食べてて、ね、だんだん糖質がなくなってる。だから発酵度合いを見るのに脳名というこの浮き上がりで見るんですけど、でこの回し方が非常に難しいんです早すぎていけない、遅すぎていけない
だけどポコンと浮かすだけだったらわからんのです。だから回しながらレベルを見ながらどういう方面が切れとるか、うん、要するに比重がどれぐらいになってるか見るんです。でその回し方が絶妙なんです。あ、僕はあの奥さんに回し方を習ってます。他のところの回し方がお上手です。絶対なんかもったいないですよね。ちょっとあの来月はお二人に講義を聞いたらどうですか先生。多分真ん中になるよ、ね、じゃあちょっと多分ね、あの一番分かってるのがあの竹谷さん、竹谷さんよく分かってらっしゃるな、本当に。あの6月の、 あの登場はあの竹谷さんと北村さんの講義ではどうですか。いいですね。すごいなんか面白い。うん、あのちょっと一杯引かれてる。うん、そうそうそう。ダミング。ダミング。ぜひぜひ。ちょっと過ぎました。すいません。おちょこで2杯。コップでビールが1杯。うん、これがそれからあとは、うん、ね、水割りが半杯。これができるなんですよ。あ、ほんなら僕とあんま変わらないですけど、それから1杯ずつ増える。誰がおっしゃいました。いい浴びるほど飲まれなかった。私はたしなむ程度。売り買い専門です。まあ、あのじゃあぜひ 来月はお二人よろしくお願いします。いいね。いやいや、もうなんか面白かったです。もっと聞きたい。もう帰らなきゃこれ、ね、もうちょっと私なんか予約しとこう。来月の第4は、いや、私を冷やかしに来たつもりなんで。いや、冷やかしですよ。あら、いや、6月27日ですね。いや、冷やかさん。冷やかすなんて、え、とんでもない。ご尊敬申し上げておりますよ。奥さんも教えてくれ。よう、こういう方と。あ、たまったんだ。それじゃあですね、そういうことか。あの、あれ、配信を通じて言うとこ、6月の27日ですので、よろしくお願いします。よろしくお願いします。何をしゃべる。本当です、本当です。知らんで。6月の27日です。よろしく、もう言いましたよ、皆さん。で、その時は電波状況が、ちょっと今日ちょっとね、後半がちょっと悪かったので、少し切れたりしてるので、だからその時はバッチリ。普通のお話しかできませんので。普通の話で。それで、一つ注文があります。はい、6月27日にいらしてくださるときは、お二人とも飲んできてください。シラフじゃなくて。こういう状態で。はい、ぜひお願いします。6月27日。嬉しい限りで。そうじゃん。ほいじゃあ。あのね、あの北村さん、日がいいよ。6月27日、タイヤ。それで、まず、ここから始めましょうから、やりましょう。あ、そうですよ。で、飲みながらやっていただいて。はい、あ、そうだよ、はい。ほいで、まず1杯目からいこう。よろしくお願いします。すみません、私は酒も女も博打もたしなまない。こら。まあ、あの別に嘘をつかれる分には構いませんので。いや、嘘つきませんので。まあ、嬉しい。じゃあ27日は皆さん、あの竹谷まんじゅうさんと北村醸造所の社長さんが、はい、お邪魔します。講義です。ありがとうございます。よろしく。はい、どうも。ありがとうございます。面白い。じゃあ先生、来月決まりましたね。決まりましたね。はい、あ、これで体調も戻るかも。はい、皆さん、あの来月の6月27日はなんと竹谷まんじゅうの社長さんと北村醸造所の社長さんの、掛け合い漫才式講義です。そうだね。、うん、あれ、いいコンビだわ。うん、なんかすごい詳しかったですね。詳しいんですよ。詳しい、ね、うん、代わりにやってほしいぐらい。説明もすごい分かりやすく。そうそうそう、ね、すごい。じゃあ本格的に6月27日は今、はい、あの手帳見られましたから、ね、うん、ただ飲んでらっしゃるので明日一応営業させておいてください。、うん、はい、忘れてやらんだろうな、うん、はい、じゃあよろしくお願いします。はい、ありがとうございます。決まりました。はい、ということでぼつぼつ9時、9時じゃない、10時の時間が来ました。はい、あっという間に。あっという間に。なんか後半戦楽しかったですね。うん、ちょっと飛び入りがあって。ちょっとあの、たつきくんがね、ちょっとまだ喋りきてないから、うん、あの、ね、毎月、はい、来ていただくので。まあ、徐々に、徐々に行きましょう。はい。はい、
いやいや、まあ、楽しかったですね。楽しかったです、うん、はい。ということで、はい、今回のこの花マットワーク広島アクティブリングは時間が来ました、来月はさっき言ったように谷さんと竹間純さんと北村さんご主人と掛け合い漫才的に、はい、お酒講義ですかね、なんかいろいろ食の講義ですね。何でも教えるかもないですよ。何でも講義ね。行き当たりばったり講義だと思うんですけど。わかります。ということで、はい、よろしくお願いします。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。前半ね、良かったんですが、後半ちょっとね、プツプツ切れたけど、まあ、切れながらもすぐ回復するので、多分いくつかに分かれてるだけだと思います。こっちは結構流れてましたから、iPad の方は。ああ、なるほど。はい、大塩様がね、北村さんと谷さんの話聞きたいのですが、放送がちょっとプツプツ切れます。終わった。はい。